皆さん、こんにちは。山形県山形市にございます株式会社大風印刷代表取締役社長を仰せつかっております大風徹と申します。本日はジャパニウム2021印刷産業の地方創生事業事例発表ということで、地元の魅力を伝えたい何でもできる印刷屋ということで、お話をさせていただきたいというふうに思います。まずはじめに、弊社株式会社大風印刷のご紹介をさせていただきます。株式会社大風印刷は社員数123名、本社は山形県山形市蔵王松ヶ丘というところにありまして、蔵王の入り口、上り口にあります自然の豊かなところに位置しております。営業所は山形県の天童市、東根市、宮城県の仙台市、そして東京、あとガッターハウスというところでございますが、こちらは山形市の方にございまして、全部で5つの営業所がございます。創業は昭和22年2月でございまして、今年の2月に74年というようなを迎えることになります。コーポレートスローガンといたしましては、私たちはお客様から選ばれるナンバーワン企業になりますというものを掲げさせていただきまして、またテレビ CM で使わせていただいておりますキャッチコピーは、ありがとうが合言葉というものを使わせていただいております。こちらはおもてなしの心でものを作って、すべてのお客様からありがとうと言っていただける企業を目指したいというようなことで、使用しております。まずはじめに、地域との関係性でございますが、やはり山形という地域ですので、地域密着型でございます。そちらの方は、弊社取締役相談役の大風も吉がおりまして、こちら私の父でございますけれども、私が小学校の頃から PTA 会長、または地区の体育振興会の会長、そして山形商工会議所、山形法人会などでいろいろな役職をして、現在でも山形県交通安全協会の会長を行っておりまして、多い時には20の公職を持っておりました。地元で名士というふうに言われておりまして、地域の皆様から信頼をいただいて、そしてお仕事もいただいていたというようなことで、地域に密着をしているというようなことでございます。次に、地方創生の事業を始めた契機と地域の課題ということでございますが、地域の課題といたしましては、やはり少子高齢化が進みまして、若い人たちが山形を離れて都会への流出が止まらないというようなことがございます。そういったことで、地域をなんとか元気にしたいということ、また地域に活力を与えたいというようなことで、事業を展開をしております。事業の取り組みのスタンスといたしましては、先ほども申し上げました通り、地元密着の営業を展開をするというようなこととともにですね、やはり印刷業を行ってまいりましたので、印刷、紙媒体に対する印刷を中心に、また最近では紙以外のものにも印刷をするというようなことで取り組んでおります。具体的な取り組みをご紹介したいというふうに思いますけれども、まずはじめにフリーマガジンのガッタを紹介させていただきます。ガッタは生まれ育った町を素直に好きと言える、これって素敵なことだと思いませんかということをテーマに、山形イコール田舎、イコールかっこ悪いという先入観を持ち気味なんですけれども、それを自分の地元を誇りに思える気持ちを育てたいというようなことで、発刊をしております。このガッタというネーミングなんですけれども、山形の方と、あと山形で分かったっていうことが、訛りますと分かったって言うんですけれども、山形のことをもっと詳しく知りましょうというようなことで、山形の方と分かったのガッタを合わせまして、ガッタというようなネーミングにしております。こちらの方は平成16年の9月に創刊をいたしまして、今年の1月で196号を迎えるということで、まもなく200号を迎える形になっております。長くさせていただいているおかげさまで、平成29年の11月、日本タウン誌フリーペーパー大賞2017
で、無料紙部門で大賞をいただいております。また、翌年はグルメ部門の優秀賞、そして去年11月にライフスタイル部門で優秀賞をいただいております。ちなみになんですが、今画面に映っております、向かって右側の一番下の子供がスイカを食べているガッタがございますけれども、こちらが優秀賞を、大賞をいただいたガッタの表紙になっております。次に、2つ目の取り組みとして、お客様の製品をマッチングして弊社で販売をするということを行っております。こちらは先ほど地方の課題として挙げさせていただきましたけれども、人口が減少するということは売上も減少するということで、取引先様の乾麺製造会社様、そしてお醤油製造会社様の売上が落ちているというようなことで、なんとか協力したいというようなことがありまして、山形でこの寒い時期によく家庭で食べるひっぱりうどんというのがありまして、県民賞などでも何回か取り上げていただいているんですが、料理としては画面の写真に載っているように、乾麺のうどんを茹でて、納豆にサバ缶を入れ、醤油で味付けをして、そこで、お好みで、卵だったりネギを入れて、それで味付けをしてうどんを食べるというようなものになっているんですけれども、そういったものをセットにし、弊社でパッケージを作って販売をするというような取り組みをやっております。また、同じように、そば三昧というようなものもございまして、こちらも弊社の取引先の乾麺製造会社様が6社ありまして、それぞれの会社で作っているおそばを 200g くらいのものを6個詰め合わせをして、6社のそばを食べ比べができるというセットを作りました。また、冷やし肉そばセットも、こちらも県民賞の方で何回か取り上げていただいている鶏肉の冷やしの肉そばなんですけれども、こちらも取引先様の乾麺製造会社様で3社様がそばを作っていらっしゃったので、その3つを詰め合わせて食べ比べができるセットを作っております。これも乾麺会社さん同士で、誰かがこういうセット作りたいんだけどと言っても、なかなかうまく話がまとまらないんですが、間に印刷会社が入るというようなことで、話がうまくまとまって、セットが実現したというような事例になっております。また、3つ目の取り組みとしましては、種類販売業の免許を取得しております。こちらは平成29年の2月に取得しているんですけれども、山形は大きく分けて4つの地区に分かれます。最上、庄内、村山、置賜という形で分かれるんですが、そちらに山形県内で54の酒蔵がありまして、ちょうどその4つの地区にきれいに同じくらいの数ずつ分かれているんですけれども、酒どころ山形というようなところで、皆さんも14代、で有名なんですけれども、酒どころで山形にはたくさんのお酒がある。そういった中で、弊社の営業社員が、取引様の周年行事、会社様の周年行事の時に、記念品として、オリジナルのラベルを貼って、そして地元のお酒を使いたい、そういう希望がありまして、地元のお酒を取り扱うんであれば、いろいろなお酒を使えるように、種類の免許を取った方がいいんじゃないかというようなことで、販売の免許を取らせていただいたというふうな形でございます。今の画面に映っております山形の地酒というふうなパッケージも作らせていただいて、セットを作ったというようなことと、あとこちらのワインの方は40周年の記念の時に旧社屋と新社屋をそれぞれイラストで描いていただいたものをラベルにしまして、ワインで記念品にしたというようなものでございます。あと、この青いお酒なんですけども、こちらはブルーインパルスの一番機のパイロットが今、山形県三河町出身の方なので、三河町のお米を使ったお酒で、そのブルーインパルスを応援しましょうというようなことで作っております。また、小売りの免許なので、弊社のロビーにショーケースを置いて、この一番右側のショーケースのような
形でお酒も販売をしています。また、EC サイトをオープンをして、よってけろ山形というものを平成30年の10月にオープンをしております。こちらの方は、先ほどご案内をいたしました、ひっぱりうどんセット、またそば三昧セット、お酒などを、一般のお客様に買っていただこうというようなことで、B2C の事業の販路として、新しく作らせていただいたというような形でございます。また、5番目の取り組みといたしましては、このコロナ禍でなかなか売り上げが伸びないというようなことで、コロナ感染防止グッズというものも新しく作って、そういったものを売っております。缶バッジ、シール、マグネット、マスクケース、マスクなどを作っておりますが、このマスクケースが去年の4月に販売を開始したんですけれども、ライメックスという石灰石の成分を 51% 含んでいる紙で作って、これが現在20万枚売れているというようなことで大ヒット商品になっております。また、画面の真ん中にあります、ブルーインパルスのマスクケースなども作成しまして、先ほども申し上げましたけれども、一番機のパイロットの方が三河町出身ということですので、三河町、また、そのブルーインパルスを支援したい、応援したいというようなことで、このようなグッズを作って、今販売をしているところでございます。あと、6番目の観光業の支援事業ということで、ガチャポンを使って支援をしております。やはりこのコロナ禍で観光業が大きなダメージを受けているというようなことで、山形市にも山寺という大きな観光地がございますが、今お客様がいらっしゃらないというようなことで、なんとか山寺を元気にしたいということで、山寺限定でアマビエのお守り型のキーホルダーをガチャポンで作りました。こちらの方はアクリル板に UV のインクジェットプリンターで印刷して、それをレーザーカッターでカッティングしてキーホルダーにしております。ノーマルタイプが5種類ありまして、あとはシークレットが1つあって全部で6種類になっております。また、マスクの方に印刷をしまして、山形の方言を片方の面、そしてもう一つに半面の方に山寺というようなものを印刷して、山寺限定の方言マスクというのも、全部で5種類、シークレットが1種類で6種類、全部で6種類というものを販売をいたしました。また、ただガシャポンの機械を置いても話題性がないので、リボードを使いまして、印刷して、カッティングプロッターで切って、いおり型にしてガチャポンを機械をしまうというようなことで、やりましたところ、大変観光客の方々が、好評を得ているところで、ございます。そして弊社の強みということですけれども、やはり私どもの会社は経営印刷業から事業を拡大いたしましたので、業種業態を問わずお客様の数が多いということがやはり最大の強みだというふうに考えています。いろいろな話をお客様から聞くことができますので、それに対しての対応が取りやすいというようなことでございます。また、製造設備が豊富というようなことで、新規事業を小ロットから手軽に始められることができるというようなことで、例えば1個300円で売りたいということになると、ロットを考えると1000個、1万個作らなくちゃいけないというような話になるんですが、弊社では1個作っていくら、でいくら儲かる。だったら、それで1個から作れるっていう体制を取っていくので、ロットのことで、そんなに心配しなくても躊躇しなくても作れるというようなことが一番いいのかなというふうに考えております。また、社員がそれぞれアイデアを出してきて、それをスピーディーに進められるという気質が会社にあるということも大変大きな強みなのかなというふうに感じています。続きまして、事業の度合い、成果と貢献度合いということでございますが、
ひっぱりうどんセットは、取引企業様の展示会などでノベルティとして採用されまして、乾麺会社様、また醤油会社様の売上貢献とともにですね、地元の郷土料理の普及に貢献をしたというふうに思っております。また、お酒のセット販売も山形商工会議所様の120周年記念品として採用いただきまして、山形市内に3つの酒蔵があるんですけれども、そちらの酒蔵を使用させていただきました。ラベルには花笠祭り、あと山形の芋煮会、山形舞妓を使い、地元のお酒と観光を紹介をしております。また、マスクケースは、ご当地、山形のマスクケースなども作りまして、地元のお土産屋さんで取り扱っていただき、お土産屋さんの売り上げに貢献をしております。また、EC サイトを活用し、全国の皆様にその山形のものを販売できているというようなことで、B2C の新規事業として大きく売り上げを伸ばせたかなというふうに思っております。また、ガチャポンも山寺の人気グッズとなり、様々なメディアから取り上げていただきまして、観光客の集客に貢献をしたというふうに思っております。7番目に、成功の秘訣でございますが、やはり私どもはヒアリング能力と提案能力というのが大切だというふうに考えておりまして、先ほど来申し上げております通り、お客様の数が多いので、営業がしっかりお客様のところを訪問し、お客様が今どういう状態で、どういうことで困っていて、どうしてほしいのかということをしっかり聞き切ってきて、お客様の役に立てることを提案をするということが大切で、その時提案するのに大切なことも、やはり他の人ができることをやってしまいますと、価格競争になってしまいますので、他の人がなるべくできないことを提案したいというふうに考えています。で、その他の人ができないものは、やはり新しいものなんですけれども、やはり新しいものを作る場合には、いろいろなものを融合させて新しいものを作ることが大切だというふうに考えております。マスクケースなどが本当にそのいい例で、UV 機っていう紫外線照射する機械があって、型抜き機があって、ライメックスっていう商品があって、抗菌インクがあって、EC サイトがあってというようなことで、すべてが融合して、新しいものができたというふうに考えております。また、小ロット対応ということで、本当にロットを気にしないで、とりあえず作ってみる。とりあえずやってみるっていうことが大切で、作ってみて良ければいいし、ダメだったら改良を加えるということが大切なんだろうというふうに思っています。あとは変化を恐れないということが大切で、鉛筆一本変えられない人が何も変えられるはずがないので、まずは小さい変化を行い、それから中規模の変化、そして大きい変化ができるように、変化に対して慣れを作ることが大切だというふうに思っておりますので、その変化を恐れないということが大切だというふうに思います。また、利より信というようなことで、弊社の相談役が地元の名士ということで、信頼関係を築き上げてまいりまして、そして自己の利益よりも、まずはお客様からの信頼を大切にしたということで、地元から愛される企業になったというふうに感じております。印刷業は、やはり今、デジタルかアナログかって言われますけれども、この2社かっていうと、2社択一になってしまいますが、デジタルとアナログということで、融合させて新たなものを築き上げていけば、進化できるというふうに考えておりまして、印刷屋さんが何をやっていけないっていう決まりもないので、これから私たちもいろいろなものと融合させて、様々な新しいものを作り、地元に貢献できる企業になっていきたいというふうに考えております。以上で発表を終わりになりますが、本日の発表が皆様の一助になれば幸いでございます。ご清聴誠にありがとうございました。